よし、どうも、パケキでーす。最近さ、結構芸能人とか、まあ、有名な方、でもさ、割とスプラトゥーンやってる人多いやん。だからさ、僕のさ、動画ワンチャン見てるそういう有名な芸能人の方が、ワンチャンいるんじゃないかなって思ってんねんけど、どう思います？もし、我こそは有名でかつパンケーキの動画を見てますよっていう方が、まあ、芸能人の方でも YouTuber の方でももう何でもいいんですけど、方がいらっしゃったら、あの Twitter で全然、え、強味方味方強すぎ、もう全然あの Twitter でね、つぶやいたりしてください。お願いします。あの Twitter でつぶやくの恥ずかしいよっていう方はですね、あのこっそりあの DM とかでパンケーキに教えていただいても全然いいですよ。いけ。じゃあ、あの、パンケーキに直接、あ、いつも、こっそり見てますって言ってもらったら、うひょー、嬉しいなーって、嬉しいなーって思います。まあ、多分ね、いろいろ事情があってね、あんまりそんな、見てますとか言いづらい人もいると思うんで、はい、食わん2枚。ナイス？ここ、がっつり進められて、がっつり進めることもできるし、がっつり進められることもあるっていう。あぶね、ちょ、進めすぎじゃない相手。いって、マジ強っ。ちょ、R ペンがマジで強いんだよな。ダイナモ特攻すぎるよ、ほんまに。ダイナモ特攻だ。そして、もう入れすぎ、うわー、すげー。入れすぎだろ、マジで。これはきつい。鉛筆あそこに立ったらもう僕らできることねえな。よし、じゃあ2戦目やっていきましょう。いや、まさかの鉛筆マジで強いよな、あれ。なんかスプラトゥーン3でも新武器で一番ないと、かつてはね、スプラ3の新武器で一番ねえだろみたいな感じで言われていた鉛筆、今となっては一番ある武器になってない？スペースシューターコラボか、スペースシューターコラボか、もう鉛筆みたいなところない？まあ、ジムワイパー強いな。ジムワイパー強い。スプラトゥーン3の新武器というなら、ジムワイパー強いけど、まあ、ワイドスペースシューター鉛筆の中やったらもう、鉛筆最強格、みたいなところある。やばい、これ死ぬな。いやー、当たってはいるけど、これ相手帝王あるから、帝王強いね。これ帝王でアサリの死体ってみたいな。ナイス、こっち漆ありと、ナイス、巻いとくか。巻いてちょっと、あ、ねえ、イカロール、僕のイカロールマジで出んねんけど。マジで出えへんねんけど、イカロール。なんか僕だけ判定厳しい気がする、イカロールの。僕もドリンクあげよう。人にドリンクを分け与える、そんな人間に僕はなりたい。マジか、これ。そう、ドリンクも切れてるし、きついな。今のシャープマーカーバカうまかったな。うわー、振り間に合わんかった。ナイスナイス、でかいナイス、でかい。待てよ、これ前作ってくれるんだったら、前でルート作ってくれるんだったら、これ持ってっていいはず。ああ、そりゃそうだ。なんで僕今スプリンクラー優先したんだ。そりゃそうだよな、目の前で見えてるもん。メインを忘れ去った男になってた。
完全にメインを忘れ去った。今の2発、もう40ダメしか入ってないの。今2発50、50ぐらい入っててほしいんやけど。完璧な立ってぶりだったのに、完璧な立ってぶりだったよな。うわ、まあ、ウルトラショットはこんなに簡単に爆風ダメージを与えることができるのに、ダイナモローラーはあんなに頑張って振っても射程が長けりゃ40ダメージしか入らないこの差です。まあ、きついな、これ持っていかれへんな。カニはきついな、そしてきつすぎる。これリードまでいかれちゃうか、さすがに。きついね。これキャンプちょっとジムに割ってもらわないときつい。このゴール前耐久されると、うまいこと逃げたね。でもこれ行くしかねえか。ナイス、いいよ、ワンチャン全然あるからね。ドリンク置いて当たってる。うわー、危ねえ。これは前に行く、前に行くけど、これあれ持ってきた方が良かったか。ゲチあさり、うわー、ゲチあさりが、いや、ゲチあさり持ってってよかったか。いや、でもどっちにしろこれ前キープできんよな。くそー、きつかった。さすがにきついといったところか。くそー、一回も、いや、でもさ、シャーズマーカーにさ、縦振り2発当てた時点で、あれやれんかった時点でもう勝敗消してたよな、多分。よし、じゃあ1戦目じゃねえや。1戦目じゃねえや。3戦目。1試合ぐらい勝ってるところをね、見せたい。ちょっと待って。相手さ、金バッジついてる人がいたんです。10位以内がいます、相手に。でも、そこ勝つことによって、パワーがいっぱいもらえるってことだよな。射程的には勝ってるぞ。そして、こっちの方が。射程的には勝ってます。射程最強。リッターいるし。相手カーボンとローラーやし。でもカーボンとローラーがいる試合めっちゃめんどくさくて、もう警戒する部分が多すぎるよね。警戒しなきゃいけない部分が多すぎて、うわー、こんな感じでね、ローラーとカーボンを見なきゃいけないのよ、これ。これめんどくさいよね、めっちゃ。2の時から僕この編成嫌い、敵としてやるの。いれ、めちゃくちゃめんどくさいから、見なきゃいけないとこ多すぎて。待って、これ相手さ、王冠2枚おらん。ナイス、オッケーオッケー、ナイス。ローラーそこ、ナイスナイスナイス、オッケーオッケーオッケー。まあ関門突破されただけから全然いけるね。ドリンク置いといて、ナイス、でっかい。あと9人来か、ナイス突破。やれんか、やれんのこれ、やれなさすぎでは。ナイス、あぶねえ。あぶねえ。もうローラーとかがマジでさ、思い切って突っ込んでくるからさ、ローラー使いって相打ち使いになること多いんだよな。
ダイナモってね、意外とね、もう突っ込んでこられると、まあ、正面で受けれるんだったら別にいけるんやけど、まあ、今みたいな、ちょっと、遮蔽を要するみたいなところで、がっつり詰めてこられると、マジでめんどくさい。これちょっと。これ。ウルショ怖いな。相手ウルショ2枚いるもんな、これ。こういうのは、もう見えてるところをこらえたら全然いけるねんけど。いけ。左いるね。左ルートもありか。ナイスバリア。全然登れ。オッケーオッケー。18でっかいんじゃないこれ。これでっかちゃんカウントじゃない？ナイス、よく持った。これでもな、結構ガッツリ進めちゃうからな。全然スカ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 してる。これでもちょっと相手のターンやね。あぶねー、縦振りの M 強されてる。ナイス、うまい。ナイスキル。カーボンどこだ。あ、カーボンどこ行った。カーボンそっちか。え、行って。ドリンクは飲んでいると。帰った。どうしよっかなこれ。あぶね。こういう時迷う。ナイス。あと20秒。うわ、なんかいる。いや、マジか。相手ウルショとか溜まってんね。ウルショ2枚とも溜まってて、ここしのぎ切ったらだいぶ有利やね。しのぎ切ってみせよう。ナイス、でっけえ。そのキルでかキルだ。ナイス、味方強い。ナイス、最強。あざす、うひょー。ナイスすぎる。あざす。これ相手金バッジだもんね。ナイス。編成かなり有利だったな。さすがに。射程で。